色鮮やかないちごとブロッコリー。実はこれフリーズドライなんです。アメリカ航空宇宙局 NASA の宇宙食や最近流行りの登山などで用いる携帯食に使われている技術、フリーズドライ。これまで斬新なアイデアでさまざまな機械を作り続けてきた最小インダストリーは、フリーズドライの高性能低価格化に成功したのです。それでは新食感宣言スタートです。山本社長、今日はよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。もう私の目の前にすごい色鮮やかな食材と言っていいんでしょうか、あるんですけれども、もしかしてこれがフリーズドライですか？そうです。持ってみてください。はい。ちょっと軽い。なんかスナック菓子ぐらい軽い。これ本当に食べれるんですか？いっぺんちょっと食べてみてください。すごいフレッシュな香りしますよ。いただきます。サクッとしませんか？すごいサクッとして中に空気感がふわっともしてますね。で味が濃いんですけれども、味の種類はそのまま一緒ですね。バナナ普通なんか生のバナナより色綺麗ですね。そうですね。ねえ、どんなやろ。香りが爽やか。後からなんかこうとろんとした水がこう細胞の中に入って戻って、ほんまもんの元のバナナに戻っていってるんですよね、口の中で。だから本当に本来のバナナの食感に変わって、熱かけてないんでビタミンが全然飛んでないし壊れてないんですね、これはね。そうなんですか？じゃあこのまま今美味しいし、こう栄養分もしっかりとれてる。もう全部残ってますから。従来の乾燥では加熱するために組織が収縮し、色や形が崩れ、ビタミンなどの栄養素も減少してしまいます。フリーズドライは水分を凍結させ、その後真空状態で消化させるため、組織を破壊せずに乾燥が行えます。そのため色や形、味の変化が少なく、また加熱しないのでビタミンなどの栄養素も残るのです。でこれもしかしてブロッコリー？そうなんですよ。これもフリーズドライですか？生のブロッコリーをねフリーズドライしただけなんです、これね。いやでも見てください、このほらお花の部分もそのまますっごいふわっとして綺麗し、また色もそのままですね。でもこれは想像ができない。ちょっといただきます。どうですか、この食感は？お花の部分が見た目通り、もうちょっと歯当たっただけでふわっとするのが分かります。まだこれも味が濃いですね。茎なんですけどね、ブロッコリーね。茎の部分、茎そのまま食べれるのかな。味が違う。ね。なんかより香ばしくなった感じで。スナック菓子みたいでしょ。スナック菓子です。塩でもちょっとねかけてもらうとかね、なんかしてもらったら本当にもうパクパク食べれます。美味しいです。すごいですね。栄養素が残るので、野菜や果物と同じようにシリアルやスープに入れて手軽に美味しく栄養を摂ることができます。